おはようございます。8時ぐらいです。昨日ね、赤亭になりまっていうサムネの動画を上げたんですけど、まあなってなかったんですけどね。でね、アンチ的にはやっぱりなっててほしいじゃないですか。でこれ言うか迷ったんですけど、アンチにもちょっと還元していこうと、アンチにも楽しんでもらいたいっていう気持ちがちょっとあったんで発表します。赤亭になりかけてました。はい、サポートからねメッセージ来まして、あの件に関して、なんかお客様サポートセンターに報告がありましたと。レストランパートナーに対して失礼な言動をしているという報告がありましたと。でそれを動画サイトにアップしていた。でその動画を即時削除しない場合は、アカウントが停止になる可能性がございますっていうね、来たんですよ。でまあこれ誰がやったかっていうのは分かってるんですけど、まあ、何人かね、なんかやりましたみたいなねツイートしてる人いたんですけど、まあ一人ね、画像付きで丁寧に、ツイートしてくれた人がいて、宮本さんっていう、おじいちゃんの配達員がいるんですけど、でその人結構めちゃくちゃ稼ぐ感じの人で、自転車でね、結局まあ止まってないんですけど、まあこっちは悪くないからね。ただ俺は思った、その場では言ってないけど、クズとかクソとか失礼な言動はね、その後動画であのクソクズがよみたいな言ってたじゃん。ああそれはちょっとダメかなって思った。だからそこをちょっと切り取ったりとかはして、今直してる途中なんですけど、まあだからそれのことかなっていうか、そもそもサポートの人はその動画見たのかなっていうを聞いたんですよ。そしたらでも何もそれに関しては何も返事はなく、まあこの宮本さんだなっていうのは分かったから、このスクショとともにね、今それらしき報告をしたというツイートをしている方を見つけました。この報告ですかね。だとしたら私はピックアップ中に悪態をついたことはないので違うと思います。時間帯もその時間に配達していませんし、そちらで配達履歴を確認すれば分かりますよね。で返した。そしたら本件に関しましてご報告がございましたのでご連絡させていただいた次第でございます。この度こちらからお送りしたメッセージにつきましては、あくまで注意喚起として行ったものでございます。逃げましたね。これ基本ね、その規約に完全に違反してる行為、ナンバーとかダメなやつ使ったりとかね、例えば自転車なのにバイクで来たりとか、そういう報告が入ると事実確認取れるまで一時アカウント停止になるんですよ。今回それなかったんで、オンラインできるからつってやったらオンラインで普通にできたんで、だからそこまでの規約違反だとは思われてないんでしょうね。で多分向こうも見てないんでしょうね。でさらに詰めました。その動画確認されてないということでしょうか。そうしますとサポートの方では確認が取れていない状態でも個人情報を知られてしまった場合は、このようないたずらな報告でも毎回私にサポートからメッセージが送られてきてしまうということでしょうか。でそしてもう一つ、配達員仲間でも注文者や加盟店からの虚偽の報告でアカウント停止になってしまったと結構聞くので、そこら辺はどうなっているのでしょうか。詰め詰めに詰めました。そうすると、お問い合わせいただいた内容につきましては改めて担当部署でお調べしていただき、 Uber Eats お客様相談室よりメッセージにてご連絡いたします。逃げました。まあでも一応ね、アンチの方たち成功ですよ。ただアカウント停止どころか一時アカウント停止にもする力はあなたたちにはなかった。まあ、宮本さんね、あなた、私のトークライブに来ましたよね。まあ、数年前にやった Uber トークライブに来てくれたんですよ。ガチガチの光マン派のね、人なんですけど、何かがきっかけでアンチに変わった。俺がまあ、アンチとして育て上げたんですけど、まあ、その後、まあ、せっかく来てくれたから、終わった後、こう、お客さんと話す時間とかあるんですけど、すぐに帰って、で、すぐにツイッターでアンチツイートをするっていうね。で、これおじいちゃんだからね。
こっちその通り28とかそんぐらい、おじいちゃんが28歳ぐらいの若者を捕まえて、さすがだなっていう。まあ暇なんだろうね、おじいちゃんだし。俺よりハゲてる、もちろん。ただちゃんと来てますから。まあ確かにでも思った、それは言われて。動画内、直接言ってないにしろ、動画内でその店員のことをクソグズとか言うのは、それはダメだよな。直接言ってるのとほぼ変わんないからね、それはね。だから今ね、直してるんですけど、また再アップ、P とか入れてアップ し直そうとしたんだけど、そしたらコメントとか一切消えちゃうのよ。別の動画として上がっちゃうから、それはコメントしてくれてる人とかにも申し訳ないし。だからね、アップした後でもなんかちょっとだけのカットだったら URL とかの動画そのままで変更できるんですよ。それを今ね、もうカットしてもうやったんだけど、ずーっと読み込み中っていうか処理中ですみたいになってんの。だから Uber サポートの方もね、これまあ見てる人いるでしょ、絶対広めてください。今処理中です、不適切発言については処理中ですから対応しております。ちょっと今自意識過剰かと思った人いると思いますけど、見てるわけねえだろお前のなんてって。いや見てんのよ。パートナーセンター、 Uber 登録しに行くときに行ってバッグもらって帰ってくる、説明受けて帰ってくるところあったんだけど、昔は。今もどっかあるかな。そこのスタッフとかにも言われましたみたいなあるからね。先輩方の動画とか見るといいですよみたいな、最初は光マンとかみたいな言われました。それがそういうのあるから。ただその Uber のしっかりした Uber 側の運営の人に知られてても、こんだけこう好き勝手やってる動画出しても止まってないってことは、まあそういうことですよ。筋は通ってやってますからね。ちゃんと LINE は分かってますから。やるか。はい。どうも、光マンです。今日も元気にウバパチ生活やっていきたいと思います。今日はどんな配達が待っているか。ウバパチ生活とは、ウーバーで稼いだ金額をその日に全てパチンコにぶっ込み、その収支で暮らす生活のことである。今日は25度ぐらいになるらしいですね。現在8時49分。オンラインできるかな？止まってるかな？カモン。いけました。ナイスオンライン。ということで今日も5件、しっかり方南自走していきたいと思います。金曜だからね、どうでしょう。この時間多分ならねえと思うけど。絶対行かないやつになりました。しかもすりこだな。 3.9 キロだな。ただこんだけ遠いやつになるってことはなったよね。明大マック、やっぱ明大の方が人足りてないっぽいのに行かないとな。さあ5件、今日は何時間でクリアできるかな。またスタバ、やっぱり明大、全部明大だ。これで一旦強制オフラインね。はい、まあ、今度は初台、これ相当足りてないぞ。逆に方南町だけいるんじゃないか。これ方南町に配達員が集合してるぞ。それか方南町も同じようにいないからブラックアウトしてるのかな。あー悪くないか。これもう行っちゃうかな。行っちゃいます。まあゆっくりやっていこう。ちょっと遠くてもね、全然ずっと配達してる方が無音時間あるよりはね、早く終わるんで。35ですね。こっち待ってない。はい、遠いですかね。グッドスタート。まあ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 全然。右。左から行っちゃうから、ずっと突っ込んでいこう。信号で止まるよりは動いてた方が早いから。ウーバーです。さあ、こっからなるのか。
なんとか続いてほしい。やべえ、めっちゃ火出てきた。ウィンドブレーカー着てる場合じゃねえ。まあホーナーマーク開いてるんだったらいいけど、あれ開いてない、まさかの。開いてねえじゃんホーナーマーク。俺が行って開けるしかねえ。どういう季節これ。8回いけたね。ならない、やばい、ミスった。なんかこの時間配達員やけに少ねえなと思ったら、金曜のまたぎ始まるの9時からだ。さっきのまたぎ一件に反映されてねえわ。うわ最悪。じゃあまたこっから5件やりたくないんですけど。え？やりたくないんですけど。まあ昨日のチップで1000円あるし、今300円あるし、あと1件で1500円になるから、まあいいか、それで今日はそれで許してやる。あと1件で許してやる。鳴ってますね。この1件で終わりますよ。頼ますよ。フォーマーしか勝たん。マジでこの一件で終わるかも。グッド、スタート。上か。帰りじゃチキンタツタ買って帰るか。っていうかもうこの気温、今日27度になるんですけど、さすがにもうこれホルダーないと結露してバーンって下そこ破けますよ。そろそろ言わないと。ダメだダメだ、熱すぎる。帰る、もう帰る。チキンタツタ買って帰る。もう熱すぎ。ダメだ、もう無理だ。はい、あ、そのままで大丈夫です。ゲット。さあ今日はね、天気がいいので青空のもと、自然のもと食べていこう。来たー、すごくない？めちゃくちゃ良くない？これ。これに入ってんだ、すげー。かっけえ、ウルトラマン帰ってきた。チキンタッタ、ちゃんと合うね。夏だね。昨日ちょっと魔法少女やるとか言ったんですけど、これは日暮らしかな。はい、というわけで今日も Uber で稼いだ600円と、
昨日の後からチップ1000円足して1600円ということで1500円分やっていきたいと思います。はい、ということでこちらいい感じにできておりますね。チーズ餃子さあ、うまくいけるかな。あ、これダメだ、もう無理だ、全然取れない。さあ、とにもかくにも出来上がりました。最強だな、これは。餃子に合いそうな、これいきますか。そんなうまくないやつちょっとね、置いたんで味の感じも変わってるはず、俺の感覚も変わってるはず。やっぱファーストテイストの時はね、味ね、そんな分かんないんですよ。だんだん飲んでいくごとにいただきます。あー、うまい。でもうまいわ。うん、普通です。こっちの気分とかでもね、変わるからね、酒の味は。ということで、ハイボールに多分合うと思います。チーズ餃子初、いただきます。ああ、うまい。でもこれで130円だと安いよね。うん、音はいいでしょ。